皆さんこんにちは。バーチャル YouTuber をしているメイドのリコです。リクエストページにたくさんの作品を書いていただき、誠にありがとうございます。なかなか面白い作品が多いですね。ということで、今回はリクエストページに載っている作品のレビューをしようと思います。今回初めてのようですが、実は入れ違いで一つご紹介してるんですよね。この台本を書いている時にはまだ公開していないのですが、どうでしたか？姉が剣聖で妹が賢者で、私の好きなおねしょたではなかったのが残念でしたね。あれなら一層のこと R18 として振り切っちゃえばいいのに。本編では何もしてないんでしょうけれども。では今回レビューする作品はこちらです。失格門の最強賢者、世界最強の賢者がさらに強くなるために転生しました。です。作者は、新興諸島様です。転生賢者の作者です。作品並みかそれ以上に突っ込みどころがありましたね。これよりネタバレを含みますので、嫌な方はチャンネル登録をしてからブラウザバックしてくださいね。いいですか？始めますよ。それでは、失格門の最強賢者のあらすじはこちらです。すべての人は生まれ持って、魔法の性質を決定する4つの紋章のどれかを持っています。主人公、ダイアスは生産系の魔法に特化している、第1問、という紋章を持っていたが、並々ならぬ努力の成果で魔法を極め、賢者、と呼ばれるほどになっていました。しかし彼は、それでは満足できず、遠い宇宙に存在しているであろう凶悪な生物たちにも対抗できるよう、別な紋章を得るために、強制的に数百年後の未来の、マティアス、として転生してきました。転生先では、望んでいた、第4問、という近接戦闘に特化した紋章をもらえたが、なぜかその紋章は、失格門、と呼ばれ蔑まされていました。昔はどんな田舎でも、魔道具、という生活の便利アイテムが全く見当たらない状況にもびっくり。さらには、全く鍛錬もしていない6歳児との模擬戦でも負けてしまうほどに剣の技術も衰退している様子。こんな、時代を逆行しているような世界で、マティアスはどう生き抜く？とりあえず、王道の学園に通うことになりました。という流れです。一巻を読むと、王道な展開だなぁという感じです。現地世界転生士無能扱いに鈍感系、お列して学園に通う。てんこ盛りでお腹いっぱいですよ。宇宙にはもっともっと強い生物がいると思い込んでて、強くなろう、という戦闘ジャンキーなのは気になるところです。戦闘ジャンキーの思考は私には分かりかねるので、いや、そうはならないでしょ、としか思えないんですよね。27秒もかかったら遅いのかな。おそらく、最大火力をぶつけて一瞬で消し済みにできるくらいの力じゃないと満足できないんでしょう。恐ろしいですね、戦闘ジャンキー。この世界には魔法と魔術が混在しているけど、どう使い分けているんでしょうか？なんとなく魔法陣みたいな術式を展開させるようなものを魔術って呼んで、それ以外を魔法って呼んでそう。魔道具なんかも魔術なんだと思います。だから魔術が衰退しているなと思ったんでしょうね。私の想像でしかないですけれど、説明くらいしてほしいですね。そして数百年後に転生できたわけですが、6歳までの人格はどこに行ったの？完全に6歳までの記憶、知識だけ引き継いだダイアスじゃん。いや、記憶や知識すらも引き継いでいるか不安ですけれどね。ほぼ名前程度しか引き継がれてない印象でした。6歳だからそこまで深くは考えられないとは思います。でも、記憶を引き継いでいれば、今のマティアスであればどういった状況なのかわかるはずですけれど、文字も読めそうだし、兄弟の強さもわかるだろうし、急に人格が変わって、誰も違和感持たないのが不思議でした。本当のマティアスくん返して。そして知識や記憶を引き継いでいれば分かったであろうにもかかわらず、回避しなかった。普通に〇〇使っただけだけど。それは普通じゃない。のノリがきついです。なんでそんなに怒鳴り声出さないとダメなんですか？
ツッコミ下手なの？ナロー体制はついてきましたが、怒鳴られるのには慣れないですね。同じ空間で聞いてるだけでも嫌ですから、あれって、どうして否定するんでしょうか？すごいじゃないか。いつの間に使えるようになったんだ。って褒めませんか？今まで練習のレの字すらしてなかったであろう子供がこんなすごいことできたんですよ。記憶受け継いでるはずなのに、鈍感系をぶちかます主人公も、それを怒鳴って否定する親兄弟も嫌です。さてさて、見た目は子供、頭脳は大人、その名はガイアス。なマティアスくんなんですが、いい年したおっさんなのにロリコンなんですよね。10代前半の少女に見とれるとか大丈夫ですか？可愛い娘がおるな。くらいだったらわかりますよ。ガチで恋してる感じの、可愛いなんですよね。見た目12歳だしいいのか。いいわけあるか。なんで恋心抱いちゃうの？母親だってすごい美人だったじゃないですか。なのに何も思わなかったということは、ロリコン確定じゃない？恋愛ものとかしちゃうのかな？そんなことしだしちゃったら、中身おっさんのくせに、なんで少女に恋してるの？キモって印象がずっと残り続けますよ。その恋心抱かれた方の、すごく発音のしづらい、ルリーも、人見知りなのかと思いきや一目惚れですからね。大抵のヒロインは主人公のオレツ英を見て惚れるものですが、ただ立っている姿で惚れちゃうなんてちょろいにも程がありますね。恋人 RTA に挑戦してるんですか？本当にお互い、何に惹かれたんでしょうね。じゃあ最後に作画について一つ。剣について詳しくないからそう思うのかもしれませんが、剣の根元って細くていいんですか？ぽっきり折れちゃいそうな印象がするんですけれど、どうして根元を細くしているのかよくわからない描写でした。でも、時々創作物では見かけるので、きっと何かしら有利な点があるんでしょうね。じゃなきゃわざわざ現実に即していない武器を作るわけないですし、命を預けるものですからね。わざわざ耐久性が減るようなことはしないでしょう。私には謎デザインでした。しかし、たまにはこんな王道異世界ファンタジーもいいんじゃないでしょうか。ナロー初心者に読ませれば、ナロー系ってこういうのなんだって思う作品かもしれません。いや、初心者に見せて大丈夫かしら。今回のレビューはいかがだったでしょうか？このような感じで、私が思ったことをありのままにレビューしていきます。このような私にレビューしてほしい作品がありましたら、概要欄にあるリクエストページよりリクエストをお願いします。気に入っていただけたらコメント、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。また次回、レビューしたい作品がありましたら、お会いいたしましょう。